しい炎です。価格に収まらないぐらいの時期。すごいんです。やばいです。そうなんですよ。これがまたゴテクを買うんです。気忘れた。調子乗って。よし、タクシー。高いっす。やっぱね、素晴らしいですね。お願いします。おお。いい色ですね。
聴ありがとうございます。カプリキャンプです。2021年初焚き火、利根川悠々公園来ました。寒いです。昨日暖かかったのに。また今年いろいろアウトドアしていきますんで、よろしくお願いいたします。ありがとうございました。お疲れ様です。